チャオ、あっちゃんです。今日7月19日の食後のデザート、まあ、食後っていうかもう寝る前デザートになってしまったけど、今10時15分です。はい10時15分ぐらいです。はい、でさっき寝る前動画さっき撮ってんけど、寝る前動画撮ってお話してたら、今日そういやとデザート食べてないやって思い出して食べたくなって買ってきたの。さっきセブン行った時に、冷やしみたらし、さっぱり冷やしみたらし100円、125円、はい、新発売です。なんか白玉みたいなやつが6個ぐらい入ってるのかな。で125円です。はい、あっちゃんみたらし好きやからさ、なんかこういうほっこり和菓子が好きなのよはい、だから食べたいと思います。ね、6個入ってて3人で2個ずつぐらいやったら寝る前でも大丈夫かなって思うんで。あれ、あ、爪楊枝変なみたらしやろ。おいで、つながってる。一人でこれ一個全部食べるもんやわ。うん、全部つながってるから一人で食べるもんや。ほら、切れないよ、切れないよ。こんな感じにつながってんの。あ、取れた。ではいただきます。うんおいしい。おいで、これちょっと引っ張って、うん、引っ張って、よし、あ、こぼれるから、こぼれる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 、はい、どうですか。冷たい、うん、冷たいやろ、冷たいけど、やっこいやろ、うん、刀って美味しいな。タレいっぱいつけた方がいいしよ。タレが意外に冷たすぎんの。はい、それで君の分は終わり。つまいでくれ、これ刺して。やっぱね、切れへんのよ、うん、2つつながってね。よいしょ、先食べる、後で食べる。タレいっぱいつけてもいいよ。タレすっぱくない。甘酸っぱい。はい、うん、うん、おいしい。うん、うん、やわしいですこれにね、まあ、11時ぐらい前になんとか起きてて寝ようかなと思います。ということで、今日のあっちゃんの寝る前デザートはセブンイレブンの冷やしみたらし、さっぱり冷やしみたらし、税込み125円でした。美味しかったよ、うん、ほっこりします冷えててもね、うん、あ、みたらしのあのタレの味で、で団子がなんていうの、白玉団子みたいな感じ、優しくふわふわって感じで、うん、あの硬くなってないから、うん、冷やしみたらしありです。あっちゃんは好きです。はい、ということで今日のあっちゃんの、寝る前、違う、食後のデザートでした。はい、ではまたね、バイバイ。美味しかったよ。